さ、三原さん何かを出してるんで、早速1段目にさ、1マナ1、2が出てくるのではないか。サモン長官ですかね、これは。あ、岡本選手も一応エネルギー出ますね。緑地帯の暴れ者が。お互いにエネルギーが出てしまうと。さあ、今、おそらくキープの。そうですね、どちらもキープして放送待ちといった感じだと思います。はい、さあ、いやこの三原さんのスリーブ、実は僕大好きなスリーブなんですよ。これ何のクロムモックスですか。あのモックスダイヤモンドのモックスダイヤモンド絵違いなんですけど、ちょっと昔のスリーブでサイズが結構デカめのやつでいいスリーブなんですよね。あ、そうですね、確かに最近ロナスのハイでしたっけ、あれが入ってる、ヒロナスのヒが入ってるリストもあって、うんうん、それを僕も当たったことありますね。MO でボコボコにされましたけど。ロマソフィって何するんですか。プラス2プラス2トランプルで、緑のクリーチャーが1マナ軽くなる。あなたがクリーチャーを唱えた時にプラ2プラ2トランプル。なるほど。あ、このロマソフィ本体と火どっちも入ってると。ほうほうほう。まあ暴君が一旦早く出るだけでも全然そうですね、1マナ軽くなるという能力も強いですし、はい、いろんなクリーチャーにトランプルをつけるという能力がやはり、この火っていうカードなんだかんだ結構使われてますね。そうですね、白はもう皆さんご存知の通りだと思いますけど、うん、相性は難しいですね。難しいですが、メインに関しては三原さんがちょっと有利なのではないかと思います。先手の分もやはりそうですね、綺麗に回った時はメインに関してはもうコンボを止める術が乏しいので、サイドボード後は結構、岡本選手もその往診対策と思われるカードが多いので、はい、よりゲームは難しくなりそうですが、メインに関しては三原選手が少し有利かなと思います。ミドタンといえど、この砂漠のあの死に交わせの血は入れづらいんですかね、このミドタンには。そうですね、確かにあっても良さそうに思いますが、今ちょっと往診ね、その赤尾の流星を受けてかなり増えてきているので、はい、ちょっとユクヒロ選手のリストでは抜けてるリストでしたね。ミドタンがアウトもこの間のグランプリでも結構勝たれたりとかしてて。そうですね、ミドタン GP 京都でも、決勝ラウンド付近にでフィーチャーされたりと、かなり注目を集めているアーキタイプですけど、青赤王神は先週のグランプリでトップ8に 2,3 人、トップ16で4人ぐらい残ってたので、本当に今をときめく、はい、さあゲーム始まって霊気拠点からボーマットと。さあこのボーマットの球種が入っているのもこの赤王神の特徴と。そうですね、赤の魅力としては、あとクソビートダウンと言われるコンボ以外での普通に殴って勝つのが結構しっかりしているなと、僕が使ってみた、はい、感じの印象ですね。それを支えるのがこのボーマットの球種と。そうですね、ボーマットの球種とか、2マナ2、1の戦ダコの貴族、はい、戦ダコの貴族、あいつでね結構ペチペチ殴ってそのまま押し切ってしまうという、行ってしまうと。さあ2ターン目にも警戒に攻撃して、今来世のもう引いたので、このコンボがないクソビートプランよりはコンボに行きそうな感じの流れです、うん、さあ2ターン目はホコーバリッサと、このアーティファクトを連打というこの。そうですね、青赤のもう一つの特徴としては、自殺できるクリーチャーが多いっていう。お、1マナ1、1の赤のファナーティカルファイヤーブランド、1マナ1、1で、はい、1マナ1、1でタップで好きなとこに1点自分を生贄に捧げるっていうクリーチャーで、自殺できるクリーチャーが多いので、来世の門の能力をすごく活かしやすいというのも特徴ですね。あっという間に6枚貯められると。さあ一方岡本選手は2投目歩行バリサと、このタフ1が続くこの場においてはかなりすごいカードですね。そうですね、まあ、とりあえずボーマットが止まるだけでも十分かなと。はい、さあ戦闘フェーズに入りたいと。さあ三原選手、来世のモンガルの戦闘に入ったっていうことは土地はなさそうですね、うん、3枚目の土地は残念ながら見つからなさそう、はい、さあこの攻撃に対しては、まあ、ブロックして1点飛ばすんでしょうか。はい、この土地が何枚ボーマットに吸い込まれているのかちょっと気になりますね。そうですね、1枚2枚はいってそうですが、すか、ね、さあもしかしてこれ行くんでしょうか、手札土地がないか。そうですね、三原選手はちょっと今そのボーマット3枚なので、もう、手札のカードを全て捨ててでもそれを取るべきかどうかを検討している。お、行きますね。あ、行きますか、行きましたね。さあこれ3枚を手にしますと、ここに門があればということですが、ただ門どうですかね、2枚捨てたように見えたので結構リスクはありますね。もう手札3マナばっかりなんで、あと1マナ引ければ1マナさえ引ければ最高の手札だったんですけど、これはけど素晴らしい判断です。僕は絶対多分起動できなかったですね、この場で同じ状態だと。さあちょっと楽になったのが岡本選手とロナス。
この場面では今寂しいですが、あっという間エロナスがクリーチャー化するのがこのミドタンガウタの特徴と。まあ次のターンもう殴れるでしょうねきっと。さあ宮原選手は墓地に大量にクリーチャーを送り込むことには成功しているので、あとはそうですね、来世の門が門ですね。さあそれをサーチできるトロフィーイメージも含めてちょっと墓地にかなり落ちてしまった、3枚落ちてしまったので、さあちょっと来世の門を再び見つけるのは時間がかかりそうですが、はい、ただこの歩行バリスタがこのクソビートプランに対してかなりすごい、そうですね、牽制になりますね、はい。さあ来世のモンスター引ければというところですが、お今まさかトロフィーイメージを引いたように見えましたが、トロフィーイメージですか、ちょっと分かんなかったですね。でも青いカードってサモン長官のトロフィーイメージぐらいしかないですからね。いや大量にあります、基地の勇者、基地の勇者ありますね。キーカード引いたってことはマジですか、見えました今。ちょっと俺の動体視力の問題なんですかね、全くカードが分かんなかったんですけど、これが何かによってかなり違いますけどね。トロフィーイメージだとまだ間に合いますかね。うん、全然間に合います。もうクリーチャー多分、場にあるバリスタを威厳させげることも含めて6体はいると思うので、まあ、ただこんだけ考えているということはちょっとトロフィーハンターではないか。おお、トロフィーハンターだ。もうバリスタを殺せば、自分でどっかに打って殺せば6体は多分達成していると思うので、さあただ今度はガルタが間に合うかですかね、この逆のクリーチャーの。そうですね、ちょっと三原選手、あいつもけど祝賀者も多分1枚墓地に落ちてそうではありますね。確か最初のディスカードで落ちてた気がするので、追加の祝賀者なんかを引ければ、はい、さあいかがでしょうか。墓地を確認しますと、多分今もうクローン以外全てが落ちてる。あ、そうですね、基地の勇者もあるんで、はい、まあ、なのでかなり入ると。そうですね、岡本選手としても中途半端な展開ではちょっとこれに追いつくのは厳しいでしょうね、うんうん、こっから急に20点削れ打って、まあ、凄まじいですかね。結局殴るのが 4-4 なんで、ブロッカーがロナスとかだと延々と 4-4 邪魔されちゃうんでそんなに入らないんですよ。相手がブロッカーがいないっていう前提か、ブロッカーが途中で死んじゃう前提なんで、そうですね、ロナスも最終的に2-1飛行とかで、無力化したりはできるんですけど、ちょっと盤面が今のところ寂しいので、まあ突然そんなにダメージが急激に入ったりはしないと思います。ただ下手に殴ってしまうと決まってしまうと。さあロナスのテキストを確認します。立て直しの剣羅、このカードも赤緑モンスターの流星によって一気にスタンダードで見るようなカードですね。そうですね、こいつはガルタを素早く呼び出すのにも寄与すると、はい、あとは自身に、プラスすることで登場しやすくなったり、キランとかに乗ったりとかも。テクニカルですね。さあそして来ました、2マナでガルタ、2マナですよ、なんと12-12トランプ ル, トランプル。このミドタウンは次の環境でかなり強化されてきても、そうですね、なんと言ってもラノワールのエルフが、おじ換気カードがラノワールのエルフがありますからね。ラノワールネルフはまあ100億%入りますからね緑単色という時点で3マナ5-4なんかもありますしね。そうですね、緑単色がこれからさらに注目の秋タイプかもしれません、はい、さあガルタを唱えてロナスで攻撃しました。結構迷ったということは、かなりこの開始の応診で何点食らうかについても岡本さんは計算した上で殴ったってことですかね。そうですね、まあ、ただこれはちょっともう何回やってるかとかそういう勝負になってくるので、はい、初見で僕自身使ってても16点入るというのは知らなかったので盤面何もない状態からとりあえずやってみた結果すごいことになったみたいな。そうですね、さあこのトロフィーイメージはブロックするんでしょうか。3-7-5-4もやばいですよね、2ターン目にあの映画出てきますからね。もう感動的な動きですねここ数年1マナのマナ加速はなかなかエルフの神秘化が最後ですよね。そうですね、さあ今ご覧になっている素晴らしい動きをしているミドタンガルタがさらに速くなる、はい、ガルタもしかしたら買うの今のうちかもしれないですね。そうですね、ハリリアではガルタなんと今セール中か分かんないですけど、もしかしたらセールしてるかもしれないんで、ぜひお買い求めください。さあこの歩行バリスタによってダメージを与えたのを、おガルタ、これガルタに与えますか。ガルタに与えた、あなるほど、これで2位置を釣るっていうことですね。なるほどなるほど、さあ門が誘発して、あの歩行バリスタで1点のダメージが入ってるあのガルタが、これから戦高の秘族で0-1に化けてしまうとするとその瞬間に死ぬと。そうですね、ダメージが入ってるのでこういった判断をすぐできるのが分かる。そうですね、まあ、このデッキの、コンボの一つですね、うん、その1マナ1-1で生贄を捧げて1点とバリスタと組み合わせてこいつが進化を発揮しやすいと、うん、さあ釣るカードで迷っていますが、ここは祝賀者ではなく
そうですね、祝賀者だとガルタにブロックされてしまうので、このイクサラコの貴族を釣ってそのまま0位しますと。そしてこれを倒して宣伝雑ではないんですよ、ちゃんと見てください一応。はい、これで、はい、岡本選手はまたロナスが殴るためにはクリーチャーを追加するなり、はい、クリーチャーを成長させる必要があるので、一応手札にガルタはありますが、で対する三原選手はこうもう毎ターンタダで墓地から4-4速攻クリーチャーが戻ってきて、その中に、祝賀者もいるので、さらに戦闘をもう一回行うことができると、もう岡本選手の勝ち筋を積んで三原選手は、往診を生かした展開力で勝負。もうここから岡本選手がひたすら展開しづらいように盤面を制圧していけばいいの で、はい、で岡本選手が隙を見せなければ基地の勇者を釣って、さらに手札のリソースを拡大させていって、うん、2枚目の来世の門だったり、うん、さらに盤面構築に役立つカードを手に入れて、赤王神強いですね。いや強いですね、やっぱ王神っていうデッキはもうコンボデッキみたいなもんなんで、はい、メインボードに関してはもう環境最強と言ってもいいかもしれないですね、うん、さあ翡翠湖のレインジャーで、トップに積まれているのはキラの信号と、そしてこれをトップかどうかで岡本選手は迷います。さあどうしますかね。うーん、難しいですね。飛行、あ落としてきますね。ちょっともう飛行では 4-4 といえど突破は難しそうですね、はい、1回目で残して2回目で捨てましたね。そうですね、穂高は本当に強いです、はい、この強いですね。さあ岡本選手としては殴り合いに持ち込むということで、ここは攻撃に移ります。いや選手はこのロナスをブロックして2点ダメージと。さあ三原選手ここで祝賀者がいるので、もう展開次第では勝つぞと。ただガルタが出てきます。おすごい。これによって一応のところは赤尾ギフトどうしてこんな今登場したのか謎ですよね。まあ、でも細部が完成したのは最近だと思う、はい、そのここまで仕上がってるリストってのは多分最近までできてなかったと思います、うん、青赤王神自体はもともといたかもしれないんですけど、うん、ここまで完成度が高いものはつい最近完成したからじゃないかなと。イニスタード大影の環境の時に赤王神少しいましたよね。そうですね、いつろなものが入ったタイプの、なんかいろいろ今までバージョンはたくさんあったと思うんですけど、はい、この戦穂高の、はい、とかを入れたリストとかは見たことがなかったので、うん、さあ爪将棋気味ではありますが、まあただ岡本選手もリカバリーが素晴らしかったので2枚目のガルタは。さあボーマット、さあ墓地にバリスタがあるので、うん、三原選手としてはまた先ほどと同じくバリスタを釣ったりもできますね、はい、さあ今回はしかし祝賀者に行きました、力いきましたね。あの 0-1 にするカード2回誘発するんですね。そうですね、すごい。で特例をしたことによっ て、コンバットもう1回が確定しています、そして祝賀者が 4-4 と、相手のガルタは 0-1 に今なってしまっている。で三原選手は次の戦闘で最悪バリスタを釣って、プライチカウンターを乗っけてガルタを打ち殺せば、おお、さっきと同じことがまた起きる。そうですね、今回は先にガルタをちっちゃくすることができたので、うんうん、祝賀者から入りました、うん、さあこの祝賀者を倒すか倒さないかですが、多面層の地震などを考えたら倒した方がいいんですかね。いやけど今のところ価値は低いですからね、はい、このブロックしてしまうとこの後の岡本選手自身の勝利がどんどん遠のいていくんで、うん、ちょっとそれと天秤にかけなきゃいけないんですが、ボーマットしましたね。まあ、三原選手としてはマナがちょうど、5マナあって1マナ余ってる格好なんで、これを生贄に捧げ、はい、手札をもらいますと。ダメージが8点ですね。これで残りが4。すごいですねこのデッキ。あ、これもう死んでますね。死んでるんですかね。これでバリスタをもう一回釣り上げて、今ガルタがでも飛行だけでも死んでいる。もう一回戦闘がこの後訪れる。おお、まあ、仮にあいつが飛んでなかったとしてもバリスタ釣ってガルタを打ち殺すと4-4-4-4という場なんで、飛行がなかったとしてももうフィニッシュと。おお、素晴らしい。いやすごい、あの2一すごいんですよ。2一地味どころの騒ぎじゃないっすね。僕放送で最初対戦で除去打つたびに こいつに除去打ってくれるなんてってちょっと若干笑ってたんですけど、はいはい、途中から強すぎて対戦相手のプレーは正しかったんだと反省する事態に。一番やばいのはこいつだった。いや強いさあいつは本当に。1本目は赤尾王神がちょっと不利なバラだったんですけど、素晴らしい三輪選手のプレーも、いやもうデッキのね強みを遺憾なく発揮して勝利でしたね、はいはい、三輪さんが勝利してサイドボードに移りますと。
はい、まず三原さんのサイドボールですが、サクハク3枚とかいろいろ入ってますが、はい、どうですかね、どのこの辺は難しいんです。あんまりやっぱサイドボードを入れすぎるとコンボデッキなので、はい、あとライセのもんでクリーチャーカウントも多少は関係あるので、うん、この辺をどれぐらい入れるかっていうのは、うん、まあ、サクハクはけどこのマッチにおいては確実に機体も落とせるしクリーチャーも殺せるし、うん、大きく減速させることができるので確定で入るとは思います、うん、まあ、だからサクハクぐらいですかね。逆にサクハクぐらいと。そうですね、収集艇ももしかしたら入れるかもしれないです。キランの信号とか止めやすいので、こう収集艇トロフィーイメージでねサーチできるので素晴らしいですね。素晴らしいですね。三原選手基本的にこういうカードでサーチできるの全部多分環境にあるやつ全て調べたりとかすると思うので、サンマなアーティワークで検索してもいいですね。検索してそう、はい、さあ一方の岡本選手なんですが、どうですかね、プロオントドン、はい、3マナ3、4で1マナで意見捧げるとアーティファクトとかエンチャントを破壊するクリーチャーと、はい、あとあの墓地を追放する2マナのアーティファクトですかね、はい、名前が漢字で読めませんが杖ですか、杖杖没収のあ没収のなんとか杖、はい、これ没収の極上、極上杖ですらない、はい、没収の極上だそうです、はい、はい、この辺りでしょうね、はい、まあ、やはりその1歩目のようなその往診による直接の負けプランを排除しようと。実際問題あれだけ三原選手が綺麗に回ってても岡本選手かなり対抗できてたので、はい、うん、もう往診さえ割ってしまえば、うん、1回どっかで割れてたらもう全然違うゲームだったんで、うんうん、三原選手のデッキは往診プランがないときはビートダウンプランですが、そのビートダウンプランに対してそもそも強いと。そうですね、岡本選手はデッキ全体が強いですね。さすがにこれだけクリーチャー強いと普通のクリーチャー、バリスタもありますしなかなか負けることはないので、はい、というかすっかり忘れてましたけど三原さんあれですね、3ターン目ぐらいにボーマットを起動したゲームだったんですね。今のあのプレーはすごかったですね。あれ、すごいですね。あれは実際勝負を分けたし、はい、なかなかできないじゃん。僕はできなかったですね、はい、あれはきちんとその自分のデッキの性質を理解した上で起動したと、天秤かけて。しかも魅力的だったんですよ手札が。本当に土地あと1枚引いたらもうドブンみたいな手札だったので、はい、あの手札を捨ててボーマットのドローに変えたっていうのはすごく、ちょっとプレーが冴えてるんですかね。そうですね、こういうなんかコンボデッキが好きということは、まあ、だからその一旦、まあ、あと一旦引かなかった場合と天秤にかけてやったんだと思うんですけど、僕だったら天秤にすらかけられないなと思うようなプレーでしたね、はい、手札がもうちょっと弱かったら多分多くの人ができると思うんですけど、本当にあと1枚引いたら分回りっていう手札をしっかり捨てられたのかなり強かったですからね。そうですね、3マナ目が来れば、はい、同じチームメイトということで次のプロツアーではコンボデッキを分回しきゃいいんじゃないかと。三原さんコンボデッキが好きなんでなおさら、はい、こういうデッキ使ってくると頼もしいですけどね。さあこのお互いに、サイド5ちょっとクリティカルなカードが入るのが岡本選手で、三原さんはちょっと盤面を落ち着けるカードがちょっと入るぐらいだと。そうですね、相手を減速させてその間に、はい、で少しちょっと岡本選手にとって有利なサイドボード5にはなるかなっていう感じですね。そうですね、うん、さあどうですかね、どのあたりを三原選手は抜いてくるんですかね。コンボパーツとか抜くんですかね。うん、難しいですが基本的に僕が抜くのは、1マナのどれかとかは結構サイドアウトしてましたね、はい、まあ、ボーマットとかこういう対戦だと後手だとそもそも殴りに行けなかったりするんでボーマットとかは後手だとサイドアウトに値するかもしれないです、はい、なるほど。いやあのプレーはうまいですね、まあ、本当にそもそも捨てようって思うのがすごい、はい、ボーマット起動しようって考えるのがすごいなと思います。僕もアタックしてブロックされた時にすぐ解決しなかったんでもしかしたらと思ったんですけど、まさか捨ててくるとはと。名人というこのプレーにふさわしいですね。まあ、難しいですね、 あそこから本当にしばらく土地を引けなかった場合を考慮してたと思うので、うんうんうん、さあ1ターン目は、緑地帯の暴れ者と通称パオ吉ですね。パオキチっていうんですか。選手と僕の放送とローリーさん以外言ってると聞いたことないですけど、あ、ボーマットは入ってる、出ましたね。さあパオキチ対ボーマットということでさあこれどうですか。パオキチはあんまり見ないですけど、このそうですね、ガルタにおいてはあの登場する前に出してエネルギーを貯めつつ登場したりと、うん、あ、このあれですね、まさにそうですね、この次のターンに、まあ、登場要因としては結構軽いんで、はい、めちゃくちゃ見た目は重そうなんですけどね、象なんですけど、軽快な動きを見せますよね。信号にも乗れちゃうと、木の信号潰れそうですけどね、もう乗ったらさあボーマットが軽快に1ポイント同じようにダメージを刻んでいきます。そしてこれは迷ってるんですかね、この悩み方は錯覚ですかね、展開するか錯覚かかなと思いましたが、どうでしょう、うん、やはりその後手ということもあって守りを意識し始めてるんですかね。
まあ、しかも岡本選手の次のアクション次第ではお、行きましたね。ガルタ出ないですよね、でもここからと。あ、そうです、まだまだ出ないんですけど、はい、その次のアクションが先ほどのパオ吉ぐらいだったら、キランゴを潰しておくとだいぶ岡本選手が遅れるのでさあどうなんでしょう、パオ吉なんでしょうか、それともパオ吉、ごめんなさい、パオ吉じゃ分かんないですね。緑地帯の暴れ者、ちょっと緑地帯の暴れ者が若干名前が長いんでパオ吉ってちょうどいいですね。いや、これさすがにパオ吉では通用しない、皆さんに伝わらないので、緑地帯の暴れ者と。え、そうなんですか。あ、このさあ乗りまして、キャノン進行は攻撃と。さあこれはスルーで、え、知ってました、この緑地帯の暴れ者の上に乗ってる人のサイズらしいです、これ。え、人像じゃなくて人乗ってますこれ。ちょっと僕分かんないですけど、後で確認しようと思うんですけど。さあ岡本選手土地は止まってしまったんですが、パオ吉のおかげで、はい、しかもこのすごいですね、パオ吉のおかげでもう7ですからね、合計パワーは。はい、さあ三原選手は策略があれば攻撃に移ることもできそうですが、うん、お、安堵の再開ですね。安堵の再開、このカードはもう。さあ三原選手本来、僕がコピーしてたリストと比べると、あの、はい、クローンの枠が2枚だったところを1枚これに変えてるんですけど、はい、今は多分土地が3枚目がなかったと思うので、うん、見事に生きたという。そうですね。さあ攻撃するんでしょうか。ただこの戦だこの貴族に対してはこの期待っていうシステム強いですね。そうですね、この状態だと殴れないです殴れないと。さあ呼び方は象でいいでしょうと、まあ、そうなんですけどね、パオ吉の方が可愛いです。パオ吉2文字増えちゃってますけどね。パオ吉。さあターン終了。このボーマットが赤単に入ってなくて攻撃にも入り始めると、いよいよ最初に言われてたあのアンリコっていうのはもう殴れるアンリコがまさにっていう感じになってきますね。ちなみに僕おとといの放送で一番びっくりしたのが、はい、青若王神のあまりの打点の高さとボーマットのお値段だったんですけど、ハレルヤで今おいくらか皆さんご存知ですかね。いや多分安いんだと思いますけどね。いやすごいんですよこれ。150円です。え、150円ですか。こんな歩くアンリコが僕1000円だと思ってました。ちょっとぜひもう購入していただきたいですね。さあ岡本選手ここで強気に7点分の攻撃を加えて、三原選手残りが9ですかね。しかもロナスがいるのでチャンプブロックを許さないと。だロナスも倒せてしまうんですかね。あのそうですね、あのもう破壊不能のクリーチャーであれスカラベであれ完全に除去することができるのが、はい、貴族の強みです。これ何か、まあ、破壊不能や手札に戻る能力すらも消し去ってしまうのでさあ6条町2000億円は大丈夫です、そんなしないですよ。さあ歩行バリスタか先導者、強心的先導者があると打ち倒せるところなんですが、ハンドには来世への門があるぐらいでちょっと防御的なカードなさそうに見えますね。さあ岡本選手はもう盤面だけでも土地を引けば、プラス3する土地オアシスですかね、覇色のオアシスもありますし、はい、まあ、様々な角度で9点ぐらい余裕で稼げそうな盤面なので三原選手も追い詰められてますね。はい、手札にはちょっと先手であれば良さそうな手札に見えますが、ちょっとね土地がないせいでなかなかアクションが決められなさそうには見えますね。4枚目の土地があるとだいぶ動きが変わりそうなんですが赤星デッキが軽いですからね、2アクション取れるのは結構大事なんですが、うん、トロフィーイメージ来世の門なんかがありますが、先導者もあるので、本当にこのターン4枚目の土地があると来世の門と先導者で相手のクリーチャー1体打ち落としつつっていうアクションができたと思うんですけど、多分4枚目の土地がなくて今動きがなかなか決められないと。勇者から赤間の引くことにかけるか、それとも安全に行くかで考えてるんですかね、もしかしたら基地の勇者で、まあそうですね、土地を引き込まないとどのみち将来がないだろうと、はい、今これ4ターン目ですね。4ターン目です。さあ三原選手ただ島ですか、引いたの島ですね4ターン目ですね。さあ捨てるのは来世の門と赤いカード、あ、祝賀者ですかね、戦闘の祝賀者ですね。さあ三原選手手札には来世の門があるので、多分このターンもブロックで費やして、はい、クリーチャーを墓地に送って
次のターン土地を引き込んで来世の軌道からの逆転みたいなプランかなと思うんですが、はい、いや緑の火力すごいんですけど今度火力がさらに上がるというのが恐ろしいところですよね、うん、さあ攻撃いきますか。3点殴って、はい、ライフをちょっとでも削ることで祝賀者での今一応祝賀者祝賀者って墓地にあるんで、はい、あいつらだけでも、先ほど言った通りに16点削ることができるんで、はい、他にクリーチャーがいればもちろん、うん、もっと追加することができますし、うん、おもうワット1体にしましたかね。さあ、あ行きました行きました。さあ2体行って15になると、うん、さあ返しのアタックですがどうなんでしょう。耐えることができるのか。おでもこの 1,2 は地味に、そうですね、もうこれだと返しのターンは耐えられそうに見えます、ね、トランプルダメージを防げるかというロナスは残念ながらちょっと自分自身にはつけることができないので、はい、このままの状態だとロナスの能力を起動してもこのターンは足りない岡本選手も途中引いないのが結構今辛いところですね。そして中途半端に殴るとちょっと、クリーチャー墓地に落とすだけっていう最悪の結果になりかねないので、はい、ただミハル選手としては、サモン長官も出たので、はい、今墓地に足りてないクリーチャーを増やす手段が豊富ですね、うん、今墓地には3枚のクリーチャーがあるのであと3枚誘発すればこのターンブロックとかでちょっと減らするともうほぼ確実に届くぐらいの感じかなと思いますが、うん、勇者なんか死んでてほしいクリーチャーランキング、ね、優勝ですからね。さあ慎重にプランを練ってます。手札はガルタ新以後、あ今プロントドンが見えたんですけど土地が3枚しかないんですよね。そうですね、プロントドンで待ち構えられると多分理想的だったと思うんですけど、はい、ブロックあおおおいけますねこれは。おお素晴らしい、一番対策もしつつ最も素晴らしいですねこれは。さあ乗りまして、これはけどミドタも本当にすごい出来ですね。こんなに圧力かけながら対策もしてるっていう。そうですね、プロントドンっていうカードはこいつはすごいですね、スタッツがやっぱりいいですね。僕最近タカリアの入ったデッキよく使ってるんですけど、はい、こいつが出てくるとすごいカードなんで除去ってもタカリア殺されるしさあ宮原選手は注文通りこれを受け止めてダメージを最小限に食い止めつつ墓地にクリチャーを送り込みます、うん、なんとかしてまずは割らせた上でさらにっていうことですかね。いやプロンプトンじゃなかったら結構宮原選手のもう思惑通りだったと思います、はい、あとは土地を引くだけかなっていう感じの展開だったんですが、さあそしてちゃんと霊気拠点引き込めたっぽいですね。ただこの打ち壊すプロントドンが全てを、はい、さあすごいですね、岡本選手のクリーチャー次全部通すと死ぬようなやつしかいないですからねロナスのどれでも5になるぞ助力があるため、はい、お今高尾選手対星出選手の試合が終わって高尾選手が 2-0 で勝利ということで今回トップ8には高尾翔太さん中2のお店のスポンサープレイヤー赤タンタッチクロですかね、はい、ラクドスアグロですねの高尾選手が 2-0 で勝利しています。ちょっと最近流行ってるジェリートンプソンとか使ってたようなやつと違って赤濃いめですね、はい、ジェリーとかならもうちょっと黒が濃いんですけど、まあ、なのでラクドスというよりかは赤タンタッチクロって感じかなイメージ的には。タッチ無許可の分解といったところですね、とタカリアですね、タカリアですね、はい、さあ三原選手このプロンプトドンの前にどうしようもないんでしょうか。いや本当にもう絶望の一手ですね、もう逆転に向けて歩み始めたと思いきや、まずキランの新号にトランプがつくだけでもうライフがゼロですもんね。あテゼレット、テゼレットですか。これはコラガンでしたね、やはりコラガン高尾です。さあ攻撃に行きます。さあこれでプロントドンをただの 0-1 に、ただもう変えると戦闘は終わってしまっているのでこのターン王神を仮に場に出したとしても何も、はい、起きないと。おお 0-1 にできるんですね。さあ来世のもんでのライフゲインなのでなんとか生き延びようというところなんでしょうか。そうですね、このターンいやただトランプルをちょっといかんともしがそうですからね。おしかしここで倒して1点ゲイン 6、ただ新イーゴーの誘発だけでもうボーマットが炸ると一応7になるんですね。
そうですね、7、ただ7は7なんでこいつらとんでもない一応盤面パッと見だとロナスで乗ってゾウさんパオ吉にトランプルプラにつけるとぴったり足りてそうですが、それでボーマット起動すると1残るのか、まあ、ハシェプのオアシスを起動したりもちょっとありますね。いやそれだとトランプルがないんで、ロナスをゾウにつけ使って、はいはい、ロナスで登場するとぴったり7点で、うん、ボーマと意見さだけで現役しても足りない。一応飛行ないから新囲碁だけ足りてるんじゃないですか。ああいやそれだとキラあいつがボーマと意見さだけると1点減するんで、7まではいっちゃうんです。あであれかオアシスを、オアシスだと足りるんですかね。キランだと、いやゾウにあれでも足りる、どっちか。あどっちも足りますね。さあこれでさあキランゴに登場し て今ゾウが 5-4 ですね、はい、だとするともうどうしようもないですかね。さあこれで1点減しても何も、はい、何も起きないと。というわけですごいゲーム2は土地が止まったんですが、岡本選手がミドタンの物量を見せつけて、いや本当にあれだけ殴りながらあんだけ圧力をかけながら妨害してるのがすごいですね。すごいですね。やはりゲームの軸はサイドボードのカードでしたね。あの4枚目途中引いたのはかなり大きかったですね。そうですね、あそこで王神三原選手は出せてたので、うん、本来だったら出せたんですがプロントドンが起動できたためにそれをちゃんとしっかり妨害することができたと、はい、スタンダード環境って僕の記憶だとなんか土地を置き合ってエネルギーを出し合うだったんですけども、いやもう全然違いますよ、全く違います、ね、今はもうかなり青赤王神とかもそうですけど、はい、今新しいデッキがたくさん出てきてすごい楽しいですね、はい、環境末期に新しいデッキが出てきて、環境名人戦と言ってるんですけどまだまだ新しい可能性が溢れている。ドミナリアでどうなっちゃうんですかね、これはもう。いや、ドミナリアの前にもうちょっとちょっと今の環境も研究しできるし遊べるんじゃないかなとまだ思ってますけどね。スタンダードのグランプリなんかがあったら面白そうでしたね。そうですね。はい。はい、そうです。よろしくお願いします。お願いします。細川と妻さんでお届けしています。さあ、ゲーム3に入りますが、いや早いですね。試合非常にゲームが。そうですね。お互い本当にデッキも強いですし動きも強いですね、ここまでは。1戦目は三原選手が見事にそれを乗り越えて勝利したんですが、2本目は小松選手がミドタンガルダの強みを遺憾なく発揮して勝利と、はい、やはり先手特にブロントドンが軌道に1マナかかると考えると大きいですね。大きいですかね。さっきのもう先手後手が入れ替えてるともうちょっと圧力が弱かったかもしれないですけど、はい、もう十分にプレッシャーかけた後のブロントドンだったんで、うん、最近赤緑恐竜とかも結構話題になってて、お赤緑モンスター、いや赤緑恐竜なんです。恐竜モンスターではないのがまた出てきたりとか、このミドタンガルタに赤が入ってるような感じですか、うん、いや5マナ44なの恐竜33出して恐竜全部ヘイストとか、えもう結構本当に恐竜恐竜してる。おあれそんな恐竜恐竜、あらあらあら、だから本当ここに来ていろんなデッキが勝ってるんですよね。恐竜が勝ち始めるとは。今日ブラッドネルソンの弟さんとたまたまエモーだったって、はい、そしたらこのデッキでした、赤緑恐竜でした。ついに青黒ミッドレンジを、いやけど青黒が一番好きとは言ってたんですあのちょっと記事の都合でビデオ撮るから今ちょっと赤緑でやってるんだけど、まあ個人的には青黒ミッドレンジが一番好きだと言ってましたけど、兄弟ともに非常に使われてますね。そうですね、青黒ミッドレンジずっと使ってますね。いやドミナリア楽しみですね。もうたくさんのラノアールエルフだけでもう3日間ぐらい幸せな気持ちになるご飯3杯とかではない。やはり使いたいですかね。使いたいですね。使いたいですか。もう家にあるベータのラノアールのエルフが火を吹くベータですか。さすがに帰ってくると思ってなかったら多分実家にあると思いますけどラノエル皆さん好きな絵を使っていただきたいですね。ナンデーザウルス、ああ、あれですか、ムサボロシ2カセですかね。そうですね、メインから4枚入ってますね。まあ、王神などのカードをちゃんと意識してるんですか、ね、そうですね、赤緑少し前の環境からそうなんですけど、はい、デッキ全体として王神にめちゃくちゃ強いっていう、デッキスタ多分決勝戦が始まる前ぐらいです。今準々決勝なのでもうしばらくお待ちください。さあ宮原選手は7枚キープで対する岡本選手がワンマリガン、はい、どうですか、やっぱサイドボードのカードがないとキープしづらいっていうのはありますかね。いやどっちかっていうとまずは圧力の方だと思いますね、うん、まずは対戦相手に相手にしっかりプレッシャーをかけないと。ただ、王神だけを破壊してもしょうがないですし、うん、まあ、王神あの普通のクリーチャーで殴る軸もしっかりしてくるんで、はい、王神を割ればいいっていうゲームにはなかなかならないんですよね。宮原さんが圧力をかけてもうフルタップした瞬間に王神出されたりとか、まあ、そもそもそのままビートダウンされきってしまったりとかもあるので、うん、まずは自分の展開をしっかり優先して、はい、なるほど。さあ1枚減った6枚ですが、
土地がちょっとなさそうに見えますか。それもないですね。さあこの6枚に迷っていますが、あ、土地がどうですかね。結構少なそうには見えますね。少なそうですよね。パオキチはいますね。緑茶の暴れ者はちゃんと姿を見せています。まあ、このカードがパオ吉で浸透することはないでしょう。 ないっすかね。パオ吉でパオ吉はちょっとかなり僕はそのあれがいいですよね。五感がいいんですけどね。パオ吉っていう。さあ一方岡本選手は緑茶の暴れ者パオ吉が出て戻ってエネギーが1個。ちなみにマジックオンラインやってる人だったら分かってくれると思うんですけど、一旦目 F8 を押してると相手が何したか全然分かんないって あの暴れ者がすぐに手札に戻ってしまう。あれ何かしたから何したってエネルギーを得ているのを見て気づくんですかね。そうそう、あーってマジックオンラインあるあるあれねと。さあ2ターン目暴れ者を、出して出してですね、普通にプレイですね。さあこの間に宮原選手は墓地を肥やして、墓地に1枚先導者が落ちましたね。さあただ来世の門はしっかり持ってますし、今回複数枚持ってるように見えるので、1枚割った程度ではもう、いや三原さん来世の門よく引きます ね。 すね、先ほども2枚持ってましたからね。さあさあこのままだとバリスタサモン長官で墓地をかなり増やすことができるので、うん、やはり先手というのはでかいですね。さあこの 3-4 ですが、おお、サモン長官抜けと言いますか、もう早めに誘発させてしまおうと。そうですね、エネルギーももうこれが最後ですし、うん、さあこの3枚はトシトチバリッサーということで、さあクリーチャーがこれで3体、はい、で墓地に落ちて来世のものが誘発します。このルーター能力が強いですね。はい、ディスカードは、お、多面層の地震と強いですね。クリーチャーこれで4体、はい、バリスタが自殺することができるので5体まではもうすでに確定している。でルーターでクリーチャー能力を捨てることができたら条件達成です、はい、さあ見た目だけで条件は達成されてしまっているんですが、さあ岡本選手としては没収の局上なんてあれは、そうですね、ここであると最高ですね。お、トップ8ですね、三安選手対佐藤選手なんですが、佐藤玲選手、三谷選手の勝利ということで、ビッグス対ホープス対決を、おー、ビッグスの三谷選手が勝利されました。あ、ちゃんと持っている、没収の曲上持っている、これは強い。これはそれ、ちなみになんですが、実は環境名人戦今のところプロズ、ビッグスと勝利されてるんですよ。おお、なんで今回三谷選手がなんと3連覇、ビッグスとして3連覇を果たしに来るんじゃないでしょうか。佐藤玲選手はホープスの佐藤玲選手なんですけども、残念ながら敗北してしまいました。じゃあ三谷選手のデッキは赤弾です、当然、はい、さあ岡本選手はいつ起動するかなんですけど、はい、をずっと悩んでるんですが、まあ、今起動した方が安全には見えますね。あ、なるほど、こういうのってなんかとっと既読みたいなのもありますが、クリーチャー今4ですかね、4体だと大丈夫か、あのルーター誘発スタックであれば。ただ三原選手がもう一匹自殺できるクリーチャーを持ってた時に少しリスクがある気はしますね。三原選手がそれで仕掛けて、岡本選手に、ああ、ありそうですね。ここで自殺で2回目の自殺で仕掛けられるとオシンが倍に出ちゃう気はしますね。ではこの自殺クリーチャーが出てくるタイミングで局上を使用すれば一応は、いや、そうするとスタックでバリスタ起動で6体達成、今手札にクリーチャーがあるんだったらそれを捨てて6体になるので、はい、で許可すると逆に今度はすぐ連れてしまうと、2回できるんでどうやっても岡本選手はちょっと挟みきれない、起動するしかなかったと。いや、でも最終的に墓地からクリーチャーがいなくなる可能性はあるので、プロントドンとかがあれば、まあ、ただメインでやっといた方がセーフティーではあったかなって気はします。難しいですけどね、宮田選手のリカバリーがどれぐらい早いか、うん、1分の滞留があるのでちょっとこの後のリカバリーも早そうな。さあこれが通って通ります。これで一応宮田選手は、まあ、パッと見往診を場に出すことはほぼ確実にできる状態にはなりました、はい、ただ途中で、岡本選手があのアーティファクトの能力を挟んでくるんで、ツルクリーチャーが確保できるか、うん、さあどうでしょうか。三原選手としては
釣れる三段があるんであればこのターンで絶対に仕掛けるのは間違いないですと。うん、どうですかね、パッと今往診出すだけでも良さそうには見えますけどね、うん、ちょっと手札次第ではありますけど、手札来世の門が多分もう一枚あるんですけど、はい、まあ、1回墓地を一掃された後だとちょっと役に立たないと思うんで、うん、まあ、手札を単純に質を上げるためにも今の間に起動しちゃった方がいいかなって気はしますけど。なるほど。さあ、いや、この3本目お互いにきちんと回って墓地対策なんでかなりいいゲームですね。そうですね、ここはけど難しいですね、やっぱ難しいですね。青赤王子本当に最近出てきたデッキなので、はい、こんなのは 青白では絶対なかった動きなので、うん、青白は結構フェアな動きが、そうですね、まあ、分かりやすいですね、もう墓地で危ないと思ったらすぐ追放みたいな感じになりますし、うん、来世の門も、はい、青白には基本的には入ってないので、うん、青赤ならではのトリッキーな動きですけど、はい、さあ行くんでしょうか。青マナを出しますと、釣らない、そして1体土地がないんですね。どうでしょう、ここは起動するんですかね。さあとりあえずはまあ1枚ですか、ね、クリーチャーを、はい、さあこれで一歩遠のきますと。ただこのサモン長官がリカバリーカードとして素晴らしいですね。そうですね、宮原選手はだからこのターン、往診を場に出さなかったのは先にもう墓地にクリーチャーを追加で置ける手段を整えてから往診を場に出す。これだと仮に岡本選手がここで下の能力を起動したとしてもリカバリーがめちゃくちゃ早いんで、もう岡本選手としてはあれを起動するだけでは追いつきづらい、はい、なのでさらに追加の手段が必要になってくると。さあ手札にはブロントドンがあるとかなり違いますかね。まあ、ただこのターンに関してはちょっとマナが少ないので、まあでもやっぱりブロントドンは嬉しいですね。お、2枚目のパオキチですね。さあ貯めて、お、さあ3パオまで行きましたね。3パオまで行きましたね。まだちょっと今の盤面だともうちょっと圧力欲しかったなって感じですが、うんうんうん、さあ三原選手としてはランドが欲しいんですかね。まあもう今はなくても、はい、これだとどんくらい釣れるんでしょうか。今墓地3枚ですよね、クリーチャー3枚です、うん、まあ、サモン長官で大体1体以上は落ちるだろうと考えると、まあ実質4体ぐらいはほぼ確定している状態で、はい、サモン長官の軌道にスタックするかなと。お、2枚目ですか。お、2枚目置いてエンド、もう墓地対策ぐらいじゃ止まらんよと、はい、まあ、どっちかというと三原選手としては早く起動してほしいんでしょうね、うん、あの下の能力で生贄に捧げてほしい、はいはいはい、バがいなくなってほしいんですね。もうなくなるとその瞬間に持ってきて勝ちっていう状態確定するんで、はい、さあ岡本選手としてはもう1枚対策カードを何かしら引くことができれば、はい、かなり有利にゲームが進められると思います。それかもう絶望的なまでにでかいクロックか、はい、ただ今これによって出るんじゃないですか、ガルタがパオパオの力を借りて、ここは相当1マナ起こして出せるんだったら強いですね。おそらくマナ的にはちょうどですね。そうですね、パワー今合計が10で、はい、ガルタ2マナまで軽くなっているはず、はい、さあこれは多分たまらずブロックということになるんでしょうか。パオの黒化結構ありますからね。どうですか、実質サモン長官以外はブロックする意味がないので難しいところですけど、サモン長官もできればブロックしたくないですかね。ちょっとここまでせっかく我慢してるんでここでブロックしてしまうと、はい、結局あの杖がどうしようもなってないっていうのが変わらないままゲームが進んでしまう、うん、おお、そして5体濃い、これは濃いですね。さあ岡本選手はどこまで我慢できるかですね、はい、今岡本選手があの杖をずっと起動しないので三原さんもなかなか動きづらい状態が続いてるので、うん、さあここでさらに、まあ、最初に起動しなかった以外でいうとこの守っていうのは生きてるんですかね。そうそうですね、今も岡本選手のプレーがされててここまで三原選手が動きづらい状態が続いていると、うん、して登場のガルタとでターンを返します。さあ三原選手としてはこうなるとさあしかし今4枚目の土地は引けたのかな、まあ、なので今もうクリーチャーを生贄に捧げたらクリーチャー6体になってすぐ起動できると思うので、はい、お、こっちから行きましたか。お、サモン長官は OK。 さあ6体達成、クリーチャーが1枚、お、一番三原さんとしては
理想の展開ですかね、これが。そして赤青で黒を起動します。さあしかしとはいえそれでもこれをさばききれるのか。ガルタ凄まじいですがね、クロックは。さあ手札にミハー選手が何を持っているかにもよりますね、これは。さあここで岡本選手は杖を使うか考えなければいけない、はい、これは使わざるを得ないんではないでしょうか。うーん、難しいですね。ちょっと墓地があまりにも全てのクリーチャーがいすぎるので、はい、パッと見は起動した方が良さそうに見えるんですが、どうでしょうか。起動しなかった場合はまた2一飛行を釣られて、うん、ガルタが小さくなってガルタ殺されてっていうのは最悪のパターンに見えますが、うんうんうん、2枚目の来世の門を起動する可能性もありますかね、これは。いや今のところはないですね。能動的にやってしまうと墓地をその瞬間に空にされてしまうので、はい、あの極上のスタックで、スタックはどうですか。バリスタとあいつは一応大きくなりますけど、そんなに、うんうん、美味しくもない。どっちかというとその来世の門がある方が墓地がすぐ肥やせるんで、その餌をまた補充しやすい墓地にクリジャーを落としやすいのでさあ多分宮原選手はそれも意図してたと思います。この状態になった時にすぐリカバリーできるようにっていうのは意識してたと思うんですけど、うんうんうん、岡本選手のクロックが半端ないと、もう完璧でしたね。ガルタまで整っているので、はい、宮原選手の方が今のところかなり劣勢ですね。ホダコが落ちているのがやはりちょっと。さあする許可は出たんですかね、今このマノネカ。いや多分まだ三原選手の第一メインフェーズかなと思います。ここで考えてるということは2枚目の押しをサーチするかどうか悩んでて、なるほどなるほど、サーチにスタックして起動してほしいんですかね。いや単純にまあそのこの後墓地掃除されるけど、もう勝負に出るしかないか、もう返しで負けてしまうので、概ねまだここで勝負に出るかどうかを普通に悩んでるんだと思います。ということはもしかしたら手札にあるのが騎士の勇者の可能性がありますかね。いや単純そんなに手札は強くないんだと思いますけどね。その何か釣って嬉しいようなクリーチャーが手札にあるんだったら、うん、先に一回解決させそうなもんですけど、うんうん、さあここで王神が誘発したとこで入りました。下の能力ですかね、はい、によって掃除されますと。おただこれさあ宮原選手としては一回消された後ですかね、はい、王神が解決するまでにはまだ、はい、まだスタック乗ってるんで、はい、あの杖の2番1個目の能力が解決してその後に墓地をクリーチャーで、あーなるほど宮原選手王神の2枚目を引いちゃってるっていう特殊な事情もまさかの。さあこれが解決したのかな。あじゃあ生贄に捧げてくださいってくださいってことですね。さあこの王神に対このリムーブに対してどうするかが、掃除は許可されるんでしょうか。あ、許可しましたね、はい。さあただまだ王神の能力はスタックに乗っているので、ここで来世の門を絡めて、ここはおお、そっちですか。いや今のはかなり弱気ですね、最悪あ、じゃああれかバリスタで殺せるからか。あそうですね、バリスタ で合わせ技で2点で、まあ、ただその後のアクションを考えてもうガルタを殺さないとダメじゃないかと、はい、これイプヌの再流を起動するマナを残した方が良かった可能性あるもん。あどうせマナ足らないです、まあ、マナはないです。ガルタですね、強気に、ね、もう最悪でもホダコぐらいは、2一飛行ぐらいは引かないとダメだろうと、はい、さあで来世の門が誘発してここで強いクリーチャーを捨てることができれば今、はい、誘発してる王神の能力で釣ることができます、はい、ただかなり強くないと厳しいですよね。そうですね、本当に最低でもガルタが殺せる、はい、2一飛行か王神を捨てるとこれはさあもうこれはバリスタも行くしかないでしょうね。このままではガルタが残ると確実に負けてしまうので、はい、まずはガルタを何とかしなければ、はい、そしてこっちが 2-2 ですかね。いやパオキチが頑張りましたね。これはパオキチ相当頑張ってます、ね、かなり手札来世のもんですかね。来世の門土地ですねさあここで最後のルーター能力が誘発、はい、誘発します。今ガルダと相手に1点ずつ入ってますね。さあ2回目ルーターを行います。
さあ無情にもこれは土地に見えます。米機拠点に見えますかね。はい、で誘発して先導車が持ってきます。負けということで、はい、すごいですねガルタは。すごいですね。さあというわけで 2-1 で岡本亮選手が勝利いたしました。